はーい。待ってて、入り口で。よいしょ。出発。お待たせ。いいよ。どうも。どうも。はーい。ちょうど11時だね。うん。今日も高いね。高いね、いいですね。さあ、スノーボードもお別れだ。バイバーイ。いってらっしゃい。目もある。高っ。まあ高い。花樽巡りを今回もやんなかったね。ああ、そうだね。足りないね、200じゃ。そうだうね。ん。場所変えたいっていうのもあるよね。大変だけど。大変だね。変えたくないね。バイバーイ。バイバーイ。見えるかな、見えるかな。明るいとこで見たかったね。モレルウェイ。バイバーイ。来た。イエーイ。バイバーイ。いってらっしゃい。なんか自分が帰るせいか、いってらっしゃいって言っちゃう。うん、そうだね。いやいやいや、詰まってますな。詰まってるし、腰低いな。間に合うか。間に合った？ピピピってやってるよね、かっこいいね。うん。しっかりしたやつだ。バイバーイ。左か？左？うん。こんにちは。2台分。うん。うん。はい。はい。はい、どうも。OK です。先お願いしていい？皆さん、風に負けずに来ますね。本当だね。山じゃなくなるね、ワイキング乗ると。山じゃないね。あんな怖い思い、なかなかしないからね。度胸つくよね。本当多少のことは平気ってなってくる。甘っちょろいやついたら何言ってんのって感じだね。あ、そこでイチゴだ。いちご？イチゴは食わねえけど。この先100メートル。この先ずっとトイレあり。結構混んでんな。平らなところはありますか？斜めってるね、みんな。こっちでいいじゃん。これ斜めってなの？大丈夫大丈よいしょ。夫。ソフトクリーム食おう。
重っけー。食べたら浮いちゃうよ。うるさいよ。何かが起きたぞ今。子供だってうまいんだね。食べたらまだ早かった。食べたら浮いちゃうよ。足が痛いな。負傷したところ。マジで。色変わってた。あ、本当。でも足つける程度でよかった。当そうだね。日はちょっとつけなかったけど。食べたら浮いちゃうよ。食べたらよいしょ。子供だってうまいのから食べたら浮いちゃうよ。よし。うわ、うんって言った？眠った。うんって言った。あ、天気悪い。悪いね。何これ。いきなり変わったぞ。これのせいじゃないよ。しかも、なんか降りそうじゃない？うん、やばい感じだね。やばいね。天気悪いっていうか、なんかやばいね。やばいやつが来るやつだね。風難しいぞ。おかしいね。吹き飛ばされるやつじゃないこれ。これはちょっとまた逃げ帰らないよね。本当だね。ソフトクリーム食べてる場合じゃなかったんだよね。食べちゃうよ。なんだよ。なんだよ。置いちゃうよ。あ、本当は飲んだらなのね。飲んだらですよ。食べたら俺が考えたんだ。あ、そう。やばい方のやつねこれ。あばー。危ね風。救われた。天気悪いよ。ね。ってことは富士山見えないね。全く見えないね。今これ見えてる感じでしょ、本当は。あ、ちょっと雨の粒が来た感じ。天気悪い方に向かったもんね、今。そうだね。のんきにエビの汁とか飲んでる場合じゃなかったね。おー、すごいね。雨と風。すごいね。カメラ大丈夫かな？あ、もしかしてもうちょっとあそこ寄ろうか。気をつけて。はい。あ、暗いこれ。ね。うわあ、雷だ。怖い。大丈夫？トリンクしたね。うん。落ちない？大丈夫でしょ。いや、すごい。怖い。雷。あー、怖い。雷は怖いよ、ちょっと。すごいね。落ちない？落ちない？大丈夫？大丈夫だな。得意だね。本当心配って知らないね。雨濡れるのだけ嫌だけど。いや、カメラ落ちるより雨濡れた方がいい。いや、落ちないでしょ。わかんないじゃん。ああ、すごいね。落ちない？大丈夫でしょ。できたね。はい、痛い痛い痛い。ひょうだ、ひょう。ひょうじゃない？痛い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 。ひょうだ、痛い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 。そうだね。割れる
風がさ、怖い。うわー怖かった風。壊れる。痛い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 。今日危ない危ない。これ無理だね。危ない。怖くて出せないわ、スピード。ていうか大丈夫かな、カメラ。わかんないね。もうこれね、しょうがないよね。どうにもできないこれは。あと何キロぐらいだろう。これは怖いわ今。風だけなかったらいいんだけどね。滑るからね。めっちゃ怖かった今。いや、後ろは光ってる。とりあえず足柄に逃げ込もう。屋根があるとこ空いてるといいね。そうだね。大丈夫か。重いからさ。怖い。これ行くよ左。やばいやばい。すごいこれは。カメラ壊れたかもね。マジで。うわーズボンびっちゃびちゃだ。おお。怖い。よかったね。落ちたね、ちょっとね。落ちてる。いやこれ今までで一番だねこれ。寒い。すごいね。すごい。あと5キロ。5キロ。やべえ、グローブの中にも入ってきた。怖い怖い。近いね。なんだ。怖い。収まるまで待つしかないね。多分大丈夫だよ。なあ、続かないよ。久々に乗った。寒い。うわーグローブの中びっちゃびちゃだ。そうだね。またこんなこともないね。てかないね。初めてだね。あれ、バイク何じゃんあったのこれ。寒い。屋根開いてる？屋根。開いてるでしょ。開いてない。開いてないか。開いてない？どこ？ここ。ちょっと待って、それ車来てるから止まるわ。どうすっかな。車でさ、方行かない？車の方行く？もう一回そこ回れない？どうしようか。もう一回ぐるっと回るか。そこでも右行けないでしょ。いや左。本線じゃない方から行けるか。左。オッケー。手がもうびっちゃびちゃ。寒い。来てるね。そこの車のとこ、左曲がる？手前あったっけ？手前、バイクの手前にあった。でもここ車椅子なんだよね。どうする？シクショー、そこ止まるかねえ。止めれた？すごいなこれ。止めれた？ちょっと待って。これここ
こはする。この辺でいいんじゃないの？もうここでいいや。これ無理。これそっか、前から出るのか車。めっちゃ邪魔だったこれ。行き過ぎて。それ横にしてるか。そこ横。この間。すごい。ここ。寒い。一体あれは何だったんだ。一瞬だったけどね。多分1時間も来てないんじゃない？数十分でしょ、あれ。3、40分だよね。そこに当たるって感じ。そっか。トリップヒーターつけた。乾かすね。それいいかもね。わかるね。